皆さんこんにちは、ルークです。今回の動画は僕のスカットを全て紹介していきます。スカットに関する質問や要望があればぜひコメント欄に自由に書いてほしいし、もし高評価が多ければ継続的にフォーメーション動画を作ることも前向きに検討したいので、高評価とコメントをお待ちしております。それではスカットを見ていきましょう。1個目はお試しスカット A です。思いつきや気分で組んだ戦術を一時的に検証する枠で、現在は442の可変システムを試しています。最近のコメント欄の要望に応えて殿堂入りや雰囲気の選手をあえて起用しているんですけど、選手が強すぎて絶望してます。2個目はお試しスカット B です。こちらもお試しスカットなんですけど、お試しスカット A や既存のスカットを解体したくないと思った時に活用しているスカット作成の場所ですね。様々なフォーメーションや選手を試して使うためにはこのお試しスカットのスペースが重要になるし、この2つの枠が僕の遊び場になってますね。3個目は 0GP スカットです。昔のメイン動画で使ったこともあるし、ネタ枠に見えると思うんですけど、実用性は極めて高いです。0GP の選手は最弱とか価値がないと思われてしまうけど、余ったスキル追加をうまく活用しているので、普通の 0GP スカットとは思えないくらい強力なスカットになってます。エースのロンバルジさんはダブルタッチ、ルーレット、コントロールカーブ、スーパーサブ、持久打ターンを持っているので、皆さんの想像の1万倍強いです。僕が猛者の親友を相手にロンバルジを起用した動画も概要欄に載せておくので、気になる方は各自で確認してください。4個目は初代ゼロトップです。通称ゼロトップサイドアタックですね。僕がゼロトップにハマるきっかけになったこの初代ゼロトップは、最初は僕自身が考案したわけではなくて、視聴者の方が TikTok のコメント欄で教えてくれて、僕が独自に改良したんですけど、教えてくれた彼には今でも感謝してます。現時点の環境では4バックで両サイドバックを攻撃参加させるのは守備力が不安定になってしまうんですけど、攻撃力に関しては最高峰で楽しいので僕はずっと愛用しています。この初代ゼロトップを使っている動画も概要欄にまとめておくので各自で確認してください。5個目は FC マルセロです。マルセロのエピックが初登場した時に記念として作成したスカットなんですけど、注目しなきゃいけないのはエピックのマルセロにセンターバックの適性をつけたことですね。センターバックのマルセロを攻撃参加の設定をして攻守レベルを2上げすると前線に来てくれるので、マルセロと元祖の夢の共演で攻撃できます。ちなみにナルトコラボと通常版のマルセロを両方ポジション追加したのが結構大変だったので、皆さんは気をつけてほしいですね。先日インナーラップのマルセロも登場したので、もう少しでこのスカットは解体するかもしれないんですけど、中央攻めのワンパサッカーは楽しかったです。6個目は4312ショートカウンターです。このフォーメーションはカウンター系の戦術では王道な組み方だと思うんですけど、ワンパサッカーが強力な戦術ですね。僕のイーフトの楽しみ方の一つとしては、両サイドバックを攻撃参加させてサイド展開を活用することが多いんですけど、このスカットに関しては守備的サイドバックを起用しているので珍しいスカットになりますね。攻撃力は落ちてしまうけど、堅実で負けないスカットになります。使う頻度は低いけどかなり強いですね。7個目は J リーグスカットですね。このスカットは田中パウロ純一選手を活躍させるために作成したスカットになるんですけど、センターバックはサンフレッチェ広島で揃えて、ボランチは鹿島アントラーズで、トゥーリオさんとトゥーリオさんの前線で鮮やかなサイド攻撃から得点できます。J リーグの選手についてはショータイムやハイライトもたくさん登場しているので、どの選手を使うかいつも悩むんですけど、このフォーメーションでメンバーを変更しながらいろんな選手を起用して楽しんでます。本音としては J リーグスカットに関してクラブごとの縛りスカットも作りたいし、好みの選手もたくさんいるので、J リーグに関するスカットだけで20個くらい作りたいんですよね。昔のメイン動画ではヴィッセル神戸、サンフレッチェ広島、マチダズレビアの縛りスカットを作ってるので、気になる方は概要欄から確認してください。8個目は4222ロングカウンターです。このフォーメーションはイーフトの歴史的にもずっと強いフォームで多くの方が利用していることは皆さんも知ってると思うんですけど、僕も一応スカットとして保存してます。こだわりとしてはロナウドとメッシを2トップで起用して2人を活躍させるために使ってますね。ビッグタイムのメッシもたくさん登場してるけど、このスカットでは神の子メッシを愛用していて、決定力特化でブリッツを打って遊んだり、ブリッツカーブを餌にしてロナウドとメッシで崩すのが超楽しいです。その他の選手たちは気分で変更してます。9個目はロングボール戦術です。この戦術は完全にお遊びで作ったんですけど、圧倒的に理不尽な戦術になるので皆さんにおすすめできないスカートです。ディフェンス陣とボランチにパスが上手い選手を配置して、前線のセルロート、オセフン、ロナウドに切り込んでヘディングで競り合いさせて強引に崩すのが結構面白いです。高校サッカーのようなリスクを負わないサッカーみたいで、これはこれで超楽しいんですよね。でも価値観によってはこの戦術は嫌がる方が多い戦術になるので、この戦術をやっても許してくれるような心が広い友達とのフレマだけで使ってほしいです。
10個目は不適正スカットです。僕がポジション追加を大量に消費して苦労して作成したスカットです。正直に言うと全然強くはないんですけど、現実離れしたポジション起用するのもたまには新鮮で楽しいので、スカットとして保存してますね。イニエスタ、ペドリ、デニューソン、ベベト、ファンダイク、フォーデン、佐野海舟、バルセロ、ブスケツ、久保建英など、他の選手たちにもたくさん追加したし、本当に大変でしたね。この不適正スカットはメイン動画でも使ったことがあって、その時と比べて進化もしてるんですけど、不適正スカットの実力が気になる方は概要欄から見てみてください。11個目は442ポゼッションです。このフォーメーションはオーソドックスな442で構築していて、ポゼッションで遊んでますね。使いこなすには高いプレースキルとサッカー IQ が必要なので、ポゼッション戦術を極めてる方だけに使ってほしいですね。勝ちにこだわる場合ならどちらかのサイドバックを守備的に設定することで安定するんですけど、僕はとにかく攻撃を楽しみたいので、両サイドバックをインナーラップにして両方オフェンシブに設定してます。あとはキングメッシュを活用したいという狙いとリバプールのスアレスを共演させてますね。メンバー選考は自由度高く楽しんでます。12個目は4123ポゼッションです。これは僕の中で殿堂入りになった4123ポゼッションなんですけど、とにかく攻撃が楽しいスカットですね。現時点のイーフトの環境では相手のカウンターが刺さってしまうので高精度の攻撃が重要なんですけど、ポゼッションを極めてる方にとってはインナーラップを活用したり中盤を支配するサッカーができるので楽しめると思いますね。守備を安定させたいと思う方は中盤を OMF ではなく CMF にしたり、片方のサイドバックをディフェンシブに設定することが大切だと思います。僕としては攻撃を楽しみたいので両方インナーラップにして両方オフェンシブに設定してますね。守備は気合になるのでおすすめはしません。最新版の4123ポゼッションの解説動画をもし見たいという方が存在するなら、動画制作を前向きに検討するのでコメント欄でアピールしてもらえると助かります。13個目は4213サイドアタックです。このスカットは僕にとっては強すぎるので最近は封印してるんですけど、ずっとボールを支配できるしサイドチェンジも活用できて攻撃の手数に困らないのが魅力的ですね。このフォーメーションに関してはインナーラップを揃えればどんな選手を使ってもこの戦術を再現できるので、好きな選手だけを集めても強いのがいいんですよね。超うまいドイツ人の医者の方もこのフォーメーションに対してボール取れないとかポゼッションがやばいと嘆いていたくらいなので、概要欄からメイン動画を見てほしいですね。攻撃力とボール支配に注目してもらえると楽しんで見ることができます。14個目は4213ショートカウンターです。このスカットに関してはクロップ監督のリバプールスカットを再現してるみたいな感じですね。ファビーニョとか持ってないので完全再現とは言えないんですけど、基本的には中央から攻めながらも攻撃的サイドバックを活用してサイド攻撃もできるって感じですね。本音としてはこの両サイドバックもインナーラップを使いたいんですけど、見栄えとして攻撃的サイドバックで我慢してます。個人的にはフィルミーノが強いと感じてるので、いつかビッグタイムが出たらいいなと思ってますね。このリバプールスカットもメイン動画で使ったことがあるので気になる方は概要欄から見てください。15個目はシンゼロトップ A です。これは最近ドハマりしてるシンゼロトップの A チームです。このスカットに関しては僕の中では珍しい守備も硬くて攻撃も強いというバランスがいいスカットですね。攻撃に関してはプレイスキルとサッカー IQ が求められるし、ポゼッション戦術を極めた方にしかおすすめできないんですけど、極めると楽しすぎるスカットですね。あとはサイドチェンジやインナーラップを活用することが得意という方は一度使ってみるといいかもしれないです。とにかくパス回しが楽しいし、横展開の気持ちよさを体感できるので、綺麗なサッカーを好んでいる方にはぴったりなフォーメーションですね。このシンゼロトップに関しては詳しい解説動画も投稿してるので概要欄から見てほしいし、数多くのアンチ海外勢視聴者を相手にして圧倒的な強さを発揮してるので、僕のメイン動画を漁ってみてほしいです。16個目はシンゼロトップ B です。これはさっきのフォーメーションと同じなんですけど、メンバーだけ変更して使ってますね。シンゼロトップの A チームに関しては僕自身が選手の動きを熟知してるし、勝利が約束されてるというくらい強いので、B チームを使うことで弱体化を狙ってます。なんでこのメンバーを使っているのかというと、次のスカットを見れば理由がわかります。17個目はシンゼロトップ C です。察しの言い方からすると、さっきのシンゼロトップ B チームと使ってる選手が同じということが分かったと思います。ショータイムやアイピックを使う B チームと週間の選手で揃えた C チームということで、相手の実力に合わせて使い分けてます。右サイドバックのパック・アーノルドに関してはインナーラップの排出率が低いということで許してほしいんですけど、 B チームと C チームは選手は同じだけど強さが全然違うので、同じ選手たちを使いながらも拮抗した試合を楽しめるようになってます。僕はこういう楽しみ方をするから選手枠がアップされて困るんですけど、いろんなレアリティの選手を使うことも僕の楽しみ方の一つになるので、同盟の選手も使い分けてますね。ちなみに言うと、どのフォーメーションでもこんな感じで複数のスカットを作りたいのが本音で、僕が100個くらいのスカットを作りたいのはこれが理由になります。とにかく使い分けたいんですよね。コナミさんにはもっとスカット数を増やしてもらえたら嬉しいです。
18個目は5113サイドアタック A です。このスカットも強すぎるので最近は使ってないんですけど、5113サイドアタックはサイドチェンジを対応してインナーラップを活用できれば恐ろしい攻撃力を発揮します。5バックなので守備が硬いし安定した戦いができる印象です。このフォーメーションもメイン動画でたくさん使ってるし、僕の動画をよく見てる方は強いことを知ってると思うんですけど、プレイスキルとサッカー IQ がないと本来の強さを発揮することができないので、僕の動画を見て真似するか独自のサッカー IQ で応用を目指してほしいです。このスカットの動画は概要欄に載せておくので各自で確認してください。19個目は5113サイドアタック B です。さっきのフォーメーションと同じですけど、メンバーを変えながら楽しむ場所にしてますね。新しい選手を使ってみたい時とか、このフォーメーションを使いたいけど相手に合わせて弱体化させたいなと思った時に自由に変更できるように保存してます。やっぱり A チームは完成されてるので、この B チームで週間スカットを構築してみたり、クロスゲー戦術に特化させてみたり、いろんな試しができることも魅力ですね。20個目は433ショートカウンターです。このフォーメーションはね、ディビ戦の報酬でもらったフェルミン・ロペスのデコイランを活用するために作成したショータイムのスカットですね。動画のストックとして残ってる視聴者の方々との対決動画でよく使ってたんですけど、安定した戦いができるので僕の感覚としてはかなり強いです。堅守速攻で負けないスタイルを好む方におすすめできるフォーメーションですね。このスカットの攻撃方法としてはショートカウンターの中央攻めが基本ですけど、中央の中盤3枚でボール保持もできるので、相手の特徴に合わせて戦えるのも好きですね。僕が現在保存している20個のスカットを簡単に紹介してみたんですけど、僕の楽しみ方に特化してるので自己満足の世界になってますね。いろんな戦術やフォーメーションを使って好みの選手たちを共演させることが僕の EFT の楽しみ方になるので、少しでも共感してもらえたら嬉しいです。もしかしたらもっと詳しく解説してくれようと思った方もたくさんいるだろうなと予想できるので、詳しい人選や解説動画を見たいという方はコメント欄でアピールしてもらえると助かります。高評価とコメントで教えてください。それでは次の動画でお会いしましょう。さよなら。